皆さんこんにちは。動画見に来てくれてありがとうございます。青にオンライン、もののけの会、やっていきたいと思います。3回。さあ、侍鬼をかわしていって、次は何だい？トゲに注意しながら爆弾をうまく運ぼう。扉から脱出しましょうということで、さあ、至ってシンプルなこのお題ですけども、このトゲちゃんがどうなるか。さあ、まずは爆弾を見つけたいけど、まだ広いステージね。爆弾を、そこか。10秒でいけんのかこれ。あ、本当に10秒でいけんのかこれ。なるだけ最短距離で行きたいので、表面はね割と具の骨頂なんですよ。でもそんなことないか。さ、滑り出し。間違えた。単純にあの目測を誤ってるっていうね。さあ、どうなるかな。これはここでいいのかな。やっちゃん心配だよ。こういう時ってね、大抵なんだろう、左にあったりとかするので、7つもあるしね。まあ、400分もあるから多分いいんだろうけど、先に出口をじゃあ、解放させちゃうか。いやー、ここちょっとめんどくせえな。めんどくさいっていうか、すごい神経質にならなくちゃいけないところだね。で、針が出てきて約3秒間ぐらい。そうだね。これぐらいのペースでいけたら、非常に理想的に。出口を先に削っちゃうんだけども、きっとまあ、出口から青に出てくるよね。左回りからやっていきたいけど、わあ、すごいな、これ。どうしようかな。まあ、ただ、1マスを破壊できればいいので、まあ大丈夫か。これでいけるはず。ね。まあ、あと、逃げ場としても、使いたいのならもうちょっと丁寧に運ぶ必要があるけど、まあ、まずはいいでしょう。ここも爆弾運ばなくちゃいけないかな。さ、スタコラさっさと歩いていって、あと6つもあるからね。まだね、壁沿いに進んでいけばあるかな。ここありそう。どこだん。こんだけ広いとね、探すのも一苦労だんだっけけど、ここか。OK。で、どこ？あら、ずいぶん遠いわね、あんた。いや！いや、必要ないんかーい。いや、絶対これどっかで必要だったでしょ。そういうパターンだろう。本当に？あ、ここは優しい。ここはちゃんとなんかしっかり優しい。これは真ん中じゃあ壊しましょう。一応なんかああいうなんか応急ポイント的なみたいのがあるんだね。優しい。ただしここで3秒ないし6秒間ぐらいは時間取られちゃうので、本当にスラッといかないとダメなんだなぁと。三つをって感じなんですけど、こっちは出口の方だろうね、きっとね。そこに爆弾があって、おお、すっげえなこれ。これちょっと、これあれだね、まあ、果たしてこっちからやるのが正解なのかっていうのもあるしね。これ青鬼に追われながらは不可能だな。だから本来こっちから先にやるべきなんだろうな。さあ、次行きたい。いやー、終わった。ただこれ追い詰められてるとダメだね。まあ多分足が遅い青鬼で、なんだろう、しっかり間を作れるぐらいの猶予があるためのこの距離なんだろうけど、
いや、これやばいね。ここのステージやばいわ。さあ、鬼が解放されてしまう。はい。うわー、マジかよ。しかもスピード一緒。このスピード、ヤバタニエン。何がヤバタニエンって、あそこの爆弾を押したときに、必ず1回はトゲの中に入んなきゃいけないから、それはやばいね。どうしようかな。どうすればいいんだ。まだ4つもあるぞ。最初の頭をやったっていうのは結構悪手なんだろうな、きっとね。そいつは悪手じゃろ、アリンコって感じなんだろうね、きっとね。わあ、めんどくさいなそうだ、めんどくさいなーが先に勝っちゃうっていう。で、これでね、中途半端なところ多分取っちゃうと、方向がわけわかんなくなって、どこ取ったかわけわかんなくなっちゃうから。で、しかもさりげなく残り100秒だし、400秒中の100秒だから、まあ割と積んでる感はあるよね。いやー、この青鬼オンラインでこの3秒待つっていうのがだいぶきつすぎる。 OK、 分かった、一回リセットしよう。はい、終わりました いや、ちょっとこれあれやな、編集でだいぶ短く見せないとダメだな、これはね。長いからね。さあ、じゃあもう一回。どうなっちゃうねんこれって感じだけど。しゃあ、今日もやるか。まずはこうやって、ですね、まあちょっと今字幕にも出してると思うんですけども、3回ボツ食らいました。むずすぎだよここ、なんだよここ本当にさ、やべえって。ね、なんかね、7つまでね、鍵をゲットできるっていうのは、まではいけたんだけど、それ以降かね、ほんと、つんできんのよね。なんだこれ。まあ一応ね、何十回ぐらいやった？多分40回ぐらい多分コンティニューしてると思うんだよね。少なくとも、4回コンティニューしてるから、9回ね。9回使い終わってるから。さあ、それほど、全然クリアできなかった今回のステージ、なかなかでございます。そうそう、順番的にはね、ちょっとだいぶ、なんつうの、対策ができて、こういう感じの動きでやってるって感じかな。一周やって、最初真ん中やって、で、右の出口の爆弾を動かして、7個取った時点で、最後の1個の爆弾のみを残しておくって形かな。それが一番なんか、良さそう。わかんないけど。でも多分ね、追いかけられた後に、あれなんだよ。あそこのスペースの中で追いかけられるのが結構無茶あるので、そこの対策はしなくちゃいけないなと思って。本当にこんな3回がさ、難しいと思わなかったよ。いきなりなんか難易度爆上がりしたよね。それはさ、4回とか5回の役割なんだろうと思うんだけどさ。なんかでもここで3回こんだけ難しかったらさ、5回もまたトラップと、あとなんだ？最近出たやつ。とか、すごく多いよ。多そうだよね、本当に。ねえ、本当に。そう、迷わないでこっち行って、下。うん。なるたけ、この針が出てない時に進みたいけど、必ず一仕事ぐらいしか無理だから。さあ、1、2、3、4。OK。
さあ、このトゲ行って、うい、うい、オッケー。まあ、ここら辺はね、最後の鍵の1個があれなんですよ、爆弾がいらないところなので、そこを最後に持ってくっていう寸法ですね。さあ、果たしてうまくいくのか、それが問題だ。はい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 、もう一回。はい、いや、このね、爆弾がね、10秒間あるし、このトゲも3秒間あるし、さあ、それが本当に厄介。さあ、ラストは普通に取る。いいよ。あと2、あとは1個だけ爆弾をなんとか持っていくようにしたいんだけど、こっからは本当にチェイス力が試されるよ。で、いつも、ゴー、どっから来んだよ、お前。いきなり真正面から来てるんじゃねえよ。おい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 。さあ、ここで一回、この真型の周りで、ぐるぐるしてって、探り行くぞ。なるだけ距離を離す。ここで距離を離すのが問題で、俺何回もやってんだけど、この距離はちょっと無理っぽそうかな。別にやってもいいけど、確実に行きたいなーから、一回スルー。そう、ここでね、この、あのスピードで、この3秒間止まってるのがマジでね、無理。逃げ切れない、本当に。で、しかもこの、今こっからやるんだけど、爆弾を押しながらやると、この10秒以内、10秒っていう制限時間があって、でそっから、間に合え、いけ、うん、ぐ、よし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 。いや、本当にね、今みたいにね、本当にスレスレなんだよ。よしよし。あとはここから。いや、丁寧に。丁寧に丁寧に。ゆっくりでいいよ。いいよ、大丈夫。この3秒間だったら間に、まだ間に合う。オッケー、いい。やる。急がない、急がない。全然急がない。大丈夫だから。オッケー、クリアしゃれー。おら、ざまみろい、侍鬼。しゃれー。ラブシック、やっとクリアした。賞味2時間弱。マジかよ。好きだろう。 うわ、4階がなんかトゲと鉄球でさ、俺の苦手なコースだ。 OK、 そしたら本日ここまで、こんな感じでね、4階も頑張っていくので、ぜひぜひ応援してください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。